さて今回の動画では新潟県湯沢町がリリースしましたマッチボックスっていうサービスね、今日は利用者さんの生の声を聞こうと思いましてインタビューをさせてもらうことになりました。場所はですね、湯沢町にある双葉さんっていうね、すごく綺麗なおしゃれなねホテルをねお借りしまして、こちらで今日はインタビューさせてもらおうと思います。よろしくお願いします。じゃあ最初のインタビューの方、内田さんにお越しいただきました。ありがとうございます。内田さんは子育てをされながらマッチボックスを活用して、空いてる時間に単発バイトをされてると思うんですけど、まずねお聞きしたいのが、ママさんもさ、たまにはその育児から解放されて気分転換にお仕事を単発バイトしてみたいとか、あとはほら子育てをしていても保育園に通わせながらレギュラーでお仕事を持ってるんだけども、でもなんか空き時間とかお休みの日にっていう、そんな使い方があると思うんですけど、内田さんの場合はどういうふうにマッチボックス利用されてるんですか？まあ私は普段パートに行って、子供は保育園で空いた時間にちょっと出かけてこようっていう感覚で、普段仕事をしないところに行ってストレス発散してます。普段のレギュラーのお仕事でどういうことされてるか聞いてもいいですか？はい、介護の仕事をしてます。なるほど。じゃあそこそこ大変なお仕事ですよね。大変です ね、はい、子育てもされながら介護のお仕事もされていて、それでなおかつ、空いてるお時間とかにお休みをするというよりも気分転換に、そうですね、やっぱり休みの日で家事をしてテレビの前で寝転がってしまうんですね。ダメなタイプだ。もうダメ人間になってしまうので、だったら、外に出てちょっと体を動かそうと、なるほど、その感覚でお仕事を探せるっていいですね。いいです、とても、それとどういったタイプのお仕事をいつも選ばれてるんですか？まあ、客室のお掃除だったり、あとは朝食バイキング後の食器を片付け選別したりとか、そういう裏方のお仕事をしてます。あれだ、いつも介護でむしろ対人間のお仕事をされてるから気分転換は逆にもう裏方、そうです、ね、人に触れなくてできるようなお仕事に徹するみたいな、ちょうどいい気分転換になります？なります。黙々と仕事をできるので、あっという間に3時間が経って終わり。ゴロゴロしてるよりかは、はるかにゴロゴロしてるよりはもう健康にとてもいいと思います。すごく有意義な使い方です ね。こたつに入ってるせんべいボリボリするぐらいなら、ちょっと食器洗ってるとお給料もらえちゃうんだよね。そうです。お休みの日とかにも利用されたりするんですか？そうですね、午前中だけ行ったりとか、だから基本3時間とか4時間の仕事が基本になってきてます。なるほどね。今までって結構ほらアルバイトもさ1日単位のお仕事って結構多かったから、さらにこう時間までこう融通が効くっていうのはすごくそういうスタイルでのお仕事探しにはマッチボックス？そうです、マッチです。そうマッチ、今都合よくマッチボックスって言ってるやけど、そうマッチしてるっていうことですよね。次ね、次の質問です。マッチボックスのサイトを使って応募されたりとかするんですけど、実際にその使用感、使い勝手みたいなのってどうですか？まあ、単発バイト自体が初めてで、アプリも初めてなので、今のところあれって思うことがなく、初心者でも使いやすいです。誘導してくれるのでアプリが、その通りにやれば応募できました。そもそも掲載数とかもいっぱいありました？そうですね、ありますね。まだもうちょっと欲しいなっていうところはありますけど、多分これからね、どんどん増えてくると思うんですが、その中でちょうどまあ都合よく自分がやりたいなと思うようなお仕事が、しかも自分がやれる時間枠であったりとかするんですね。そうですね、結構だから決まった場所に行ったりとかしてます、あ、リピートして。やっぱそうは言ってもやったことのない職種だから最初ってドキドキしました？しました。アプリをよしやるぞって言ってアプリを登録したものの、3ヶ月以上もう見てるだけ。結構長いアプリをそう長くすごく悩んで、朝食準備、浴室掃除とか、文字だけだとなかなか入ってこなくて、どういう仕事なのか内容が分からなくて、でもやってみたいんだけど、って悩んでたら3ヶ月経ってる。
結構悩むのね。悩みます。でも仕事の内容がちょっとまだ明確さが薄いってことだよね。そう、なんか経験がある人だったら分かると思うんですよ、うんうん、あ、こういう仕事なんだな。確かに。でも全くそういう旅館業とかしたことのない人が全く理解ができないので、そこでちょっと踏みとどまって、でもここはやるしかないって思って一歩入って、あ、じゃあ大丈夫できるって思ってそこから入るようになったんですけど。もう一回やっちゃったらあれだ。一回やればもうあとはスムーズに言葉進みます。これがね、もうちょっと掲載の中に細かく説明あると、もっと3 2ヶ月でいけたかも。あ、そうです。1ヶ月いけたかも。だからちょっとした動画があればいい、うん、あ、確かにね、うん、仕事の内容がちょっと垣間見れるような。そう、あとはそのメールでブロガーさんの実際にお仕事してみましたっていうのを見て、うん、でそのブロガーさんだと写真を載っけてくれて、初めにこれこれをして、で最後こうして退勤をして終わりですみたいな感じで、もう流れを全部作ってくれてるので、やっぱ未経験の人にとってはそのブロガーさんはすごくありがたかった。すごい大事なお言葉で、うん、ってことは多分いろんな職種のに、うん、挑戦してくれたブログとかが見れるようになれば、うん、そうです、また一歩の踏み出しやすくなるかもしれないですね。そう、本当はその、まあ、接客とかも、まあ、ちょっと顔出したいなとか、もっとちょっと違う仕事をやりたいなって思ってもハードルが高すぎて、一個一個がね、そう、接客がやっぱりお客さん相手として、それでもし自分のせいでクレームになったらどうしようとか、もしそのね従業員さんの足を引っ張ったらどうしようっていうので、なかなかそこはもうまだハードルが踏み込めなくて。じゃあ次の挑戦だ。そうですね、もしかしたらね。そう、洗い場もちょっと挑戦してみたいし、いいですね、ちょっといろいろ挑戦はしてみたいんですけど、たまにはさらにその中の気分転換でちょっと表に出ていくお仕事も、うん、ちょっとね、いいですね、うん、楽しみですね、そう考えると。そうですね、そういうふうにやっぱいろいろ経験をさせてもらいながらお金をいただくっていうのはすごく逆にありがたくて、自分自身の成長にもつながるかなって思ってます。そうよね、一つの仕事しかやってないとやっぱりそっちにばっかり意識向いちゃうから、たまに違う業界のお仕事をやることで、うん、いろいろとこう気づかなかったことに気づいたりとかね、自分でもできるんだ、役に立てるんだって思ってます。素敵なお言葉をありがとうございました。次はね、マッチボックス自体のサービスの中で一番いいなって思うところってどういうところがありますか？即払い申請。即払い、だいたいすぐお金欲しいもん。欲しいです。だからそこはすごくありがたい、すぐ振り込んでいただけるので、次ちょっと友達とランチに行くのにちょっとお小遣いが欲しいなとか、飲み会があるからちょっとお小遣い欲しいなとか、これから忘年会とかあるので、うん、ありがたいと思います。結局さ、単発バイトって即現金欲しいからさ、うん、やる人ってきっと多いと思うので、うん、それ実はすごく重要なのかもしれないですね。いや本当に、だからいつも主人にはちょっと子育ての面とかいろいろ協力してくれてるので、ちょっと主人になんかね、うん、ちょっと買ってあげたいなとか。お土産買ってあげたいな、ね、そう、あら、夫婦の仲もあのよろしくなっちゃうマッチボックス。あ、そうです、うまいこと言って今俺。すごく嬉しいお話聞かせてもらいました。確かにそれがに必要な人たちってたくさん潜在的にいると思う。います、絶対にいます、ね。例えばさ、さっきみたいにさ、来週飲み会入っちゃったけど手持ちないわって時に、うん、1個前のお休みをマッチボックスで単発やれば飲み会ぐらいは稼げちゃうもんね。え、稼げます、1回で稼げます。なるほど、そういう利用の仕方俺もやろうかな。あ、ぜひ。ありがとうございます。じゃあ次ね、今ほらその裏方のお仕事を多く やられてるって聞いたんですけども、主にどんなお仕事で、そのお仕事の魅力というかいいところ教えてもらいたいなと思うんですけど、まずどんな仕事を多くやられてます？あの、お客さんが出た後のお掃除、うんうん、ベッドメイキング。その魅力は、うん、そのお掃除を始めるってなると、もう使用済みのお客さんの後散らばってるというか、でよし片付けるぞって言って、その散らかったお部屋が綺麗になるっていう感動、うん、で次のお客さんも気持ちよく、うんうん、あ、これで泊まってもらえるっていう魅力。達成感。達成感。そう、ここが結構魅力かなと。シーツもね、パリッとしたシーツに変わって、うん、
綺麗にお部屋片付けて、片付けて拭いて、すっごくやりがいです。一見ちょっと地味に感じるけども、うん、実はビフォーアフターが明確にできて、うん、それを自分が仕上げたっていう満足感、うん、達成感、うん、いやいいですね。なるほど、ありがとうございます。じゃあね、最後の質問になります。同じ育児中のママさんにぜひね、おすすめの一言があればお聞きしたいなと思います。はい、おすすめは、小さい子供と遊ぶ時ってやっぱりその体をそこまで動かさなくて子供に合わせてしまうので、うん、思いっきり体を動かすっていうことがないんです。それでやっぱりそのマッチボックスさんのお仕事をすることで日頃の運動不足解消とかストレス発散とかになったりとか結構するんですよ。今内田さんママさんとして最大限活用できてるってことだ。そうです。お小遣い飲み会代は稼げる暇な時間は、ね、充実するし、おまけにストレス解消、ちょっとしたエクササイズ。そうです、そうです。そうなのでママさんにはぜひ、うん、活用してほしいマッチボックスです。従業員さんとのなんかたまにのたわいもない会話が楽しくて、すごくだからそれも結構人と喋るのってストレス発散にもなるし、いつも同じ人としか、ね、育児中のママさんって結構家にいたりいる時間が長くて、うん、家族の人としか結構長い時間喋ることがないと思うけど、うん、やっぱ外に出ることで外部の人とお話しするって結構気分転換になるんですよ。目から鱗。本当ですか。いや本当そう思った。その視点ね、僕すごい抜けてて、そのたわいもない会話にこそ実は一番のストレス発散があったりすると、うん、そうです。でやっぱ今行ってる旅館さんとかでもやっぱリピートしてちょっと行かせてもらってるところがあって、うん、やっぱりそのありがとうとかまた応募してねとかって言ってくれると、あ自分って役に立ってるんだなとか、そう育児の他でも役に立てることがあるっていうのを知ってもらいたい。実感できると。そう実感できる。完全にね、うん、育児だけに徹してるママさんとかもいるだろうから、うん、そういうママさんには本当の本当の息抜きタイムになるので、じゃあもうパパさんにも協力してもらって、 そしたらあれだね、カフェとかで働いてみたりっていうのもいいかもしれないですね。そうですね、今後どんどん増えてもらいたいかな、ママさんが働けるような環境を。予想以上にのお話を聞けてちょっと僕もすごい感動したというか安心した。うん、素晴らしいお話ありがとうございます。はい、はい、以上になります。内田さん本当にね、予想以上にいいお話を聞かせてもらえて、あといろんな人にね知ってもらってぜひ活用してもらいたいなというふうに思いました。はい、今日は貴重なお話ありがとうございました。ありがとうございました。内田さんでした。さあ続いて2人目のゲストの方は、新井さんです。よろしくお願いします。お願いします。新井さんは、今20代でね、はい、ちゃんとレギュラーワークを持っていて、その上でマッチボックスを利用されていると思うので、そのあたりをね、いろいろとお伺いできればなと思います。よろしくお願いします。お願いします。じゃあまずね、どうやってマッチボックスのこのサービスって知りました、発見しました。ツイッターで、ネットサーフィンをしていて、うん、そうユーザーマッチボックスっていう広告を見て、そこからすぐにサイトに飛べるようになってたので、うん、サイトに飛んで、怪しくないなということで登録しましたね。本当怪しくないかな。なるほどね。要は広告をクリックしたってことは、そういうふうに隙間時間とかをちょっと単発バイトっていうかね、お小遣い稼ぎとかしたいなっていう希望があった、最初から。ありましたね。なるほど。じゃあマッチボックスは完全にお休みの日とかを利用して単発バイトをされてる。はい。その理由聞いてもいいですか。一番は小遣い稼ぎっていうのがあって、今の仕事だけでも暮らしていける暮らしていく分にはそんな、うん、困らないんですけど、その例えば私も社会人になって、1年目社会人になって、その私の周り、例えば親戚いとこはみんな私より年下で、私が一番上になるので、うん、ちょっとなんか、いとこのうち遊びに行ってちょっとなんかおごってあげられたらなっていうぐらいの感覚で、それならその給料とは別にそこで小遣い稼ぎすればいいかなみたいな
感覚ですね。優しい。親戚とか、はい、その自分より年下のいとことかってことかな、はい、になんかご馳走してあげたりお土産買ってってあげたりとか、はい、そういうのを捻出するのにでもちょうどいいんだね。じゃあね、はいはい、数時間を使ってちょっとお小遣い稼ぎして、はい、それでみんなにお土産買ってってあげてみたいな、はい、あらいいお姉さんだ。いろんな職種がある中から今新井さんがどんなお仕事を選んでますか？いつも基本はホテルのお仕事で、私普段調理をしているので、まあ、調理が空いてれば調理の仕事入りたいなって思うし、あと皿洗いとかもこうなんて言うんでしょう、私の働いてるところとの違いっていうんですか、あこういう風にすると早いんだろうなっていうの、そういうのも他の現場見ることで経験になるので、そういうところをメインに入ってますね。向上心、へー、今の仕事をさらに効率改善とかできるための、ね、はい、経験にもなるんだね、はい、やっぱり、宿泊業のお仕事が湯沢町で多いと思うんだけども、はい、フロントに出ていくお仕事よりかはやっぱり裏方の仕事が得意？そうですね、まあ、普段もの仕事も裏方のようなものなので、うんうん、私もあんまりこう前出てっていうのがそんなに得意ではないと自分でもう感じているので、まあ、裏方で普段経験できないだったら、まあ、そういうことをできる方がいいなみたいな感じですね。なるほどね。じゃあ慣れてきたら今度はちょっと違うお仕事やってみたいなと思いますか？まあ、そうですね、まあ、なんて言うんでしょう、ホテルの厨房、他にも最近だと道の駅の厨房も入ってきますし、うん、ホテル、旅館、まあ、私が今やってるのは病院、うん、でこう道の駅、まあ、みんなきっと違うと思うので、そういうのをいろいろ経験したいなとは思いますね。厨房が好きなんだ。そうですね。病院の厨房とホテルの厨房で明らかにこういうのは違うなっていうのをなんか発見ありました？病院は健康になってもらうために作ってる料理なので、うん、やっぱりこれだと味薄いだろうなみたいな、味見をしてもそうなるよなみたいな、そういう料理を作ってるわけですけど、こうホテルだとやっぱこうよく見せるために器からこうちょっと奇抜な器に盛り付けも一つ一つがこれ持ったあったらこう持ってまたその上に持ってみたいな、そう何回か手数がいるものがあるなっていう印象ですね。やっぱ飾り付けをね、見た目を重視された盛り付けの仕方と、はい、食べるために盛り付けてるのとっていうのとね、はい、ビジュアル的にも全く違うんだね、同じ厨房の中の作業としてもね、はい、それ結構いい勉強にもなりますね。そしたらね、はい、いい体験になりますよね、はい、ちょっと元気のない患者さんには少しデコレーションしてあげようみたいなないか。やっぱ綺麗には見えるようには、うん、まあ、努力する必要こうはありますね、まあ、器の中に基本メインとこう付け合わせがあるので、その付け合わせの付け方だったりとかはやっぱ綺麗にしたいなとは思います、ね、うん、食欲が湧くようなね、はい、ちょっとレイアウトの仕方とかね、そういうのも意識できるようになりますね、はい、なるほど。じゃあ今の仕事にもやっぱり、すごい活用できるというか、はい、そういうこともあるんですね、はい、なるほど、ありがとうございます。じゃあ次の質問です。実際マッチボックスのサービスのね、使い勝手使用感みたいなところっていかがでしたか？すごく使いやすくて助かってます。仕事が増えてきてな、どれにしようっていうぐらい。なるほどね、嬉しいことですけどね、うん、嬉しい悲鳴、はい、うんうんうん、あります。じゃあまたあれだね、いろいろと探してみるのも楽しみになってきますね。はい、なるほどね、ありがとうございます。そのマッチボックスを利用されて今みたいな単発の仕事を見つけてると思うんですけども、新井さんにとって一番のメリットって何？マッチボックスを使う面接不要なところですね。あ、履歴書に書いたりとかもいらないんだ。いらないですね。で面接の人の前でちょっと緊張しながら、はい、経験ありますみたいな、ああいう時間もいらない、はい、え、じゃあ本当に応募するボタンポチってやるとあとはもう審査が始まるの？審査みたいなのはありますね、はい、でちょっとしてからあの採用不採用の返事が来るのかな、はい、それまでって結構時間かかったりします？それともすぐ来るもの？あ、すぐ来ますね。あ、じゃあ本当にあれだ、はい、ストレスなくパッと決まっちゃう感じなのかな、はい、
そこはやっぱり面接ないって大きいかな。大きいですね、うん、私自身が面接でこう急に振られたことにこう私は多分こう詰まってしまう人間なので、すごくそういうのがないっていうのはありがたいですね。今スムーズに返してるけどね。いいよね。でもね、だってそれのために一回時間作んなくちゃいけないもんね、面接のために。それもなくしてすぐに採用不採用決めてもらえるっていうのは大きい。はい、わかりました、ありがとうございます。次ね、実際にお仕事をしてみて見つけたいいこととかメリットとかってあります？そうですね、私はここに来てそれこそまだ1年経ってないので、この3月終わりにやってきたので、こうまだユーザーのことっていうのがよく分かってないので、うん、それこそこういうところで働くことでちょっとした会話の中でこうユーザーの街をまた知ることができるっていうのはすごくいいなと思いますね。そうか、地元の方が働いてるのが多いから、はい、仕事ばっかじゃなくてこのユーザー街の情報とか知れたりするのね、はいはい、お給料もらってちょっと仕事をしてコミュニケーションもできて情報も得られる。それは今お話聞いて思ったのは、僕たち2拠点生活とか短期移住してる人って結構多いよね。そういう人たちって短いがゆえにさ、ローカルの人たちとのコミュニケーションってすごく生まれにくいんだよね。だから今のお話聞いた時、地元のこと知りたいとか友達作りたいなと思ったら、これで単発のバイトしてちょっとずつちょっとずつね、関わっていく時間作っていけたらできるかもしれないね。あ、そうですね。ね、そういうつながり方って作れるもんね、はい、そういうふうにお仕事を通じて地元の人たちとなんか仲良くなりたいとか、そういうこともできそうだね、お話聞くと。そういう意味でのマッチボックスの選び方っていうのもありますね。じゃあ最後です、同じね、新井さんみたいに、休日を使った、あるいは隙間時間を使って、こういう単発バイトやってみたいなって思う人に何か一言ありますか？おすすめとかね。ユーザーはそれこそなんていうんでしょう、普段の仕事じゃないアルバイト感覚で、やっぱリゾート地ならではのこうホテルでの接客、まあ裏方だったりとか、まあこれから冬に向けてこうそれこそスキー場のバイトだったりとか、この間のスパルタンレースみたいな、あの1日限りのドリームバイトっていうのも存在するので、ぜひそういうのをいい経験になるので、はい、使ってみてほしいですね。イベントとかもあるからね、そういえばね、はい、リゾートバイトとか、そのリゾートで行われるイベントのスタッフ募集とかって、はいはい、それここならではだね。多分そういうのってね、これから通年を通していろんなイベントがここではあって、はい、その都度多分こういう単発のバイトってあるかもしれないので、それこそ新井さんもいろいろ試してみることもできるもんね、はい、楽しみだね、そう考えると。すごくいいお話。イベント系のね、お仕事とかもできるかと思うと楽しみだなと思いました。はい、はい、今日はいいお話たくさん聞かせてもらってありがとうございました。ありがとうございました。ぜひね、これからもマッチボックス活用していろんなバイト試してみてください。はい、どうもありがとうございます。新井さんでした。